お疲れ様でーす。いや、実はですね、先ほど病院行って動画撮ったんですけど、動画の最後にちょっとだけオフ会の案内したんですよ。まあ、ただですね、最後にしても基本的に全部見てくれる人少ないので、ちょっと最初にしようと思います。9月14日土曜日ですね。これはもう場所も取りました。で、天神っていうところなんですけれども、時間がですね、5時半から10時ぐらいまで撮ってるんですよね。で、これ時間関係なくて、その間飲み食いし放題っていう珍しいお店なんですよ。それで、まあその店4000円、5000円、6000円って設定があるんですけれども、まあ真ん中の5000円にしましたね。だから5時半から10時まで、で5000円っていうことです。それ途中で帰りたかったりしたら帰ればいいですしね。で、遅れてくるのも自由ですから、そういう意味ではいいなと思ったんですよね、その店ね。それでですね、今のところ参加人数がですね、男性が、5名ですね。私入れて5名。で、女性が2名の、まあ、7名っていう感じですね。それでお店自体は8名で撮ってるんですよ。だからもしよろしければ、一枠余ってますんで、よろしくお願いします。これ、まあ、キャンセルすればいいんですけどね。で、まだ参加したいっていう方いらっしゃったら、コメントいただければ、その枠っていうか、お店に電話してちょっと増やそうかなと思ってます。14日だからまだ大丈夫と思うんですけどね。まあ、そんな感じです。じゃあ、すいません。本編へどうぞ。お疲れ様です。今日も病院行ってきましたね。病院。いや、血液検査の結果なんですけど、これちょっともらってきましたね。いやー、特にですね、大きな問題はないですね。ALT、GPT ですね、がちょっと高いのと、あと腎臓クリアチニン値が高かったっていうくらいですね。まあ、それが問題なんですけどね。ただ全体的にはですね、改善傾向にあって、まあ、空腹時血糖値もヘモグロビン A1C。これもですね、まあ、これが、ここがそうなんですけど、ここが、血糖値とかも問題はなかったですね。まあ良かったです。良かったですね。ただやっぱり高いですね、病院ってね。これちょっと隠さないと名前出てきた。ですね、今日はですね、この用紙を取りに行っただけなんですよね。で、一応診察っていうか問診はありましたよ。問診っていうか、先生にお世話になってますって入って、で、血液検査の結果聞きに来ましたって言って、これ見せられて、で、先生、ここが高いねって、言うだけです。それでもう、あ、わかりました、すいません、失礼しますってすぐ戻ったんですけど、帰ったんですけど、それだけでですね、やっぱり高いな。あ、これ病院名も入ってるわ。ちょっと待ってくださいよ。1140円ですね。いやー、病院って高いですよ。これ3割負担ですからね。この3割負担がないって考えたらですね、3810円ってことですもんね。一瞬にして。これを、昨日の血液検査の結果を紹介するだけで。いや、本当に、まあ、儲かるなっていう感じですね。まあ、儲かることはないか。それで、ね、先生方は必要ですからね。患者さんの命預かってるから、そう考えたら高くはないんですけど、まあ、やっぱこの特定疾患療養管理料、診療所の、これが225点ということで、2250円。これが高いんですよね、やっぱりね。で、まあそんな感じですよね。まあいいや。まあ何事もなかったから、よかったです。意外と健康体でしたね。中性脂肪も減ってましたよ。いやー、今日はですね、もう、ちょっとあまりですね、前の業界の裏話は、良くないなと思って、まあ別にいいんですけど、後輩からですね、メール来たんですよ。ちょっと、後輩からですね、メールが来て、まあそのパチンカーですね。パチンコ狂いのホワイトタイガーのことをよく知ってる人間なんですけど、彼から、まあ、さすがに面白いけどって、まあ、その人のこと知ってるから面白いですよね。知らない人はちょっといまいちかもしれないんですけど、知ってる人は面白いんですよ。でも、点々点ってなってたんですよね。それやりすぎたかって私が返したら、はい、本人見てないはずなので、いいかと思うのですがって、こういう風になってたんですよ。あ、めんどくさいな、横。モザイクかけなダメだ。こういうのめんどくさいですね。まあいいや。
だからちょっと、まあなるべくはシリーズ化にしないようにしときますね。そうしないとちょっとやっぱ良くないですからね。で、そこにオロシさんもいますしね。ええ。後ろに、久々オロシさん見ましたね。ええ。それで、今日話そうと思ってるのが、やっぱお金関係ですね。前の業界の人間って言ったらもうお金がむちゃくちゃだっていうのと、あと、まあ今で言う、まあ当時もそうですけど、横領ですよ、横領。横領ばっかりですね。ええー。まあ言い方悪いですけど、要はあれですよね、自分たちの飲み食いで、領収書切って会社に請求してお金もらってても横領ですよね。で、先生にお中元を送るとか、先生にこれ、手土産で持っていきますって言っても自分のものにしたら横領ですよね。で、海外、まあ学会とかで海外で学会とかあるんですよね。それで、その時に、まあ運が良かったら連れてってもらえるんですよ。で、そういう時もですね、営業所のお土産とか、領収書切ってたんですよね。それは、まあ渡すんだったらまだ100歩譲っていいんですけど、T シャツを買って自分のものにしてる人間多かったですよ。それも横領ですからね。おらっていうことはないですからね。まあ時効とはいえ、横領は横領ですからね。で、私が一番びっくりしたのが最初に、96年にその会社に入ったんですけれども、前の会社に、最初の同行の時ですよ。直属の私のチームリーダーの車に乗っかって、得意先を回るわけなんですよね。そのチームリーダーの仕事っていうのを見せてもらうわけですよ。新人の私がこう、おとなしく、はいはいって言いながら。それで、本当に驚いたのがですね、まあまあ詳しいことはちょっと飛ばしますけど、あんまりちょっと言えないんですけど、実際。まあだから、詳しいこと言えないっていうことは、まあ他の業界でも普通にあることなんですよね。正直言って。でも驚いたのがですね、だからあれ、選べるギフトってあるじゃないですか、今。今こう大きい冊子になってますよね。1万とか5千円とか2万、3万、5万とか。で、当時もそういうのあったんですよね。それが、こんなちっちゃい、なんか選べるギフトみたいなものがあって、それが一冊1万円だったんですよね。で、それがですね、大量にあったんですよ。車の中に。それ、なおかつ同行中にですね、私に見られたからかもしれませんよ。大量にありすぎて。それも半端じゃない数あったんですよ。で、私に、一個使うかって。なんかこれでなんか食えよって言って、選べるギフトに食べるものもあったんですよ。だからなんか食えよって言ってくれたんですよね。で、私それ実は返したんですよ。その時まだ純でしたからね、そういうのは良くないっていうか犯罪だと思ったんで。まだその感覚があった頃ですよ。綺麗な心があった頃ですよ、その頃は。96年ぐらいは。だから、いや、ちょっともう、いらないっすって言って、で、得意先で使ってくださいっていうふうには言ったんですけど、で、実際、まあ、そのチームリーダーといろいろ話聞いてたら、これみんなやってるよって。要は、これで、換金したり、これで換金して物買ったり、飯食ったり、で、自分の家に頼んだり、もうほとんどそうだよっていうふうなことは言ってましたね。それで、まあ、当然、得意先、先生にもお配りするんですけど、するときあったんですけど、それはそれでですね、まあそんなに多くなかったですね。それであと、ギミックって、製品を売るために先生のところに持っていくお土産っていうか、なんていうかな、手土産じゃないけど、なんていうのかな、ギフトみたいなものは、まあギフトですよ。ギフトがあるんですよね。まあボールペンをはじめ消しゴムとか、あとクリップとかクリアファイルとか、いろんなものがあるんですよ。で、中にはですね、扇風機とか、あったり、で、家電系もあるんですよ。イヤホンだったり、あとマウスだったり。そういうのいろいろあるんですけど、で、可愛いぬいぐるみもありましたね。まあ、パクってましたね。割り当てがあるんで、一人20個、30個とかになるわけなんですけど、本来は全部お医者さんに配るためにあるギミックなんですよ。まあ、半分ぐらいはみんな、ね、自分でパクってましたね。むちゃくちゃでしたね。そういう人間がですね、まあ普通でしたね、それが。あの業界は。
今そういうことないですよ、全然。これだけは本当に言っときますけど、今は本当にクリーンでそういうこと一切ないんですけど、だって今はギミック渡せないですからね。ボールペン渡せないし、で、カレンダーも渡せないんですよ。昔先生方がカレンダー楽しみしてくれてたんですよね、私たちの会社の。ただ、前の会社ですよ。ただそれが渡せなくなって、すごいなんか、断るのを辛い思いした記憶がありますね。それぐらい今厳しい世界になってるんですけれども、まあ私がいた当時はもうむちゃくちゃ、ほんとむちゃくちゃでしたね。それで、あと、期末になってきたら、その経費を余らすわけいかないんですよ。経費を余らしたら、次来る経費が少なくなるんですよね。だから、経費を余らさずに使えとか言われて、で、当時私新人だからわからないじゃないですか。1年目、2年目って。それで、まあ、当時の上司、まあ上ですね、所長ですね、に言われたことがあったんですよね。いや、店に入れろって、って。店に行って。私分からんからどういうことですかって言ったら、もう店に10万で、10万、15万って入れといて、それで領収書をもうもらって精算しちゃうんですよね。何回か分けて。で、あとは付けでやれっていうことなんですよね。とにかく経費を使えってすごく言われましたね。入れろって。だからですね、みんな結構入れてましたよ。で、私が若い時は、まだ私が20代なのに、30万、40万って月に普通に使えましたからね。だから、当然トータルで言ったらすごい額じゃないですか。だからそれをですね、ストックするっていうことで、私は一つの店に入れてましたね。で、そこで先生が来たら接待して落とすっていう感じだったんですけど、で、私が接待中にですね、なんかすごい気まずい思いしたこともあるんですよ。いや、パパ美味しい、美味しいねとかいう声が聞こえてて、でね、うまいだろっていう声、明らかに聞いたことがある声だったんですよね。そしたらやっぱり後輩だったんですよ。私接待中にトイレ行って、で、あ、後輩だ、やべえ、見ちゃったよってなったんですけど、まあその後輩はそこでつけでやっぱ食べてましたね。家族で家族で食べてましたよ。多分私もですね、結婚してたら子供とかにいいもの食べさせたいじゃないですか、奥さんにも。だからつけができる先はもうお金をストックしてて、で、まあつけっていうよりもは、まあまあつけか、お金ストックしてる先ですね、そこで食べさせてあげたかったですよね。一回だけありますけどね、友達、友達に連れて行ったことありますけど、基本的にはそのお金関係でそこまで悪いことは実は私してないんですよ。捕まると思ってたんで、で、必ずああいうのバレるんで、だからしなかったんですけど、まあ派手にみんなやってましたね。びっくりするぐらいやってましたね。だから私によく言ってたのが、あそこちょっとまだ、10万ぐらい残ってるから、行って食べていいですよって、いう後輩とか、いや、あそこで食べてこいよとか、いう先輩とかいましたね。ほんと、名前言えば大丈夫だから、お金いらないからって。いや、どういう世界だよっていう感じでしたね。びっくりですよ。で、入ったばっかりはタクシーチケットもありましたからね。もう、でも、結構早い時期にタクシーチケット自体はなくなりましたけど、だからもうタクシーチケットで行きまくれましたもんね。だから、すごい、バブルを経験しましたね。バブルが弾けてるのに、バブル経験しましたよ。私の世代って言ったら基本的にバブル経験してないんですよね。そこまで美味しい思いしてないんですよ。それなのに、もう本当真っ只中っていう感じで、すごいいい思いしましたね。まあその分みんなむちゃくちゃやって、お金がどんどんなくなっていく人もいましたよ。要は経費でいいもの食べたり、経費でいいもの買ったり、いろんなことするじゃないですか。そしたら金銭感覚麻痺してて、自分のお金も結構使ってんですよね。で、まあ、これ本当にあった話なんですけど、私の所長、冒険の所長なんかは、愛人いたんですよ。で、その愛人に、多分あれ家賃だと思うんですけど、毎月払うからっていうことで家を借りさせてたと思うんですよね、子供と。子供もいたんですよ。ただその女性が会社に乗り込んできたことあるんですよね。家賃払ってくれないって。もうわけわかんねえやと思って。で、その所長、その女性にお金使った上に家賃も払ってて、で、払えなくて、結局は連絡取らなくなったんでしょうね。それで怒って、その奥さんというか愛人が乗り込んできて、
で、さらにはですね、その所長はですね、同期からのお金数十万単位で借りてましたね。さらに、部下の私にも借りてましたね。で、私の場合は、これも実は動画で言ったことあるんですよ、何年か前に。タクシーチケットを生産して営業所で落としてくれって言って、私が二十数万円の領収書を落としたんですよ。で、その、所長に領収書を渡すじゃないですか。そしたら当然所長は清算して、私に二十数万返したらダメですよね。帰ってこなかったんですよね、ずっと。え？それで、その所長が、どんどん会社に来る頻度が少なくなって、最終的にはですね、一週間に一回くらいしか、その朝いなかったんですよ。で、私たちが営業してて、昼はなんかちょこちょこ戻ってきたみたいですけど、事務の人が言うには。だからなるべく、私とかお金借りてる同期とは会わないようにしてたんでしょうね。だから、すごい苦労したと思いますよ。で、最終的には返してもらいました。私、さすがにですね、当時二十数万って言ったらもう死活問題ですから、ね、お願いします、本当にって言って、しつこいほど言ってお金返してもらいましたね。まあでもさすがにばっかりですけど、その所長降格になりましたよ。降格になって、ただここが、やっぱり会社って人間関係が全てだなと思ったのは、みんなそれ知ってるから降格にはせざるを得ないじゃないですか。所長から現場に降格にはなったんですけれども、課長として、管理職として、ずっとやってましたね。ここら辺が理解できないですよ。普通の会社だったら、その所長でそういう金銭的な問題を起こして、それも会社に愛人が乗り込んできたり、部下からお金借りて返さないとか、部下のお金を返さないとか、同期から借りて返さない。これも営業所のみんな知ってるんですよ。知ってるっていうことは、普通降格っていうのは管理職も外れますよね。ただ普通に管理職やってましたから。ええ。だこれがすごい会社だなっていうふうに思いました。人間関係だけはバリバリあったんですよね。それも福岡系の人間ですね。福岡の大学を出てる人間とのつながりがすごく多かったんで、でそこら辺で助かってたんだろうなっていうふうには思いますね。まあ本人は福岡の人間じゃないんですけどね。まあいろいろありました。で、まあこの辺りでやめて、ね、今後あんまり言わないところとは思っているんですけれども、本当は言いたいんですよ。だからオフ会とかで言いますよ。ええ、めちゃめちゃな話は。もう絶対言えない話いっぱいありますしね。あ、そう、オフ会の案内、またさせていただきますので、最後に。よろしくお願いします。明日にでも最初にしようかな。そんな感じです。じゃあすいません。失礼します。